8億6000万の申告漏れで、国税庁に狙われる。サッカー J リーグの契約金などをめぐり、外国人3選手が大阪国税局から計21億円を超える申告漏れを指摘されたことが分かった。ヴィッセル神戸に所属していた元スペイン代表ミッドフィルダー、アンドレス・イニエスタ選手39も含まれ、指摘額は約8億6千万円とされる。生活の根拠が日本にあるのに、必要な確定申告をしていない期間があると判断されたという。他に指摘を受けたのは、元韓国代表でセレッソ大阪ゴールキーパーのキム・ジンロン選手36、ブラジル出身で名古屋グランパスフォワードのパトリック選手36、3人の追徴税額は所得税、消費税、無申告加算税を合わせ契約10億円とされる。所得税法では、日本に生活の根拠がある居住者と、それ以外の非居住者に区分される。外国人選手の場合、非居住者は源泉徴収約20だけで済み、確定申告最高税率45が必要な居住者より税負担は軽い。国税庁によると、1年未満の契約で、家族を帯同しないなどの要件を満たせば非居住者扱いとなる。関係者によると、3選手は J リーグでの契約金などをめぐり、日本の居住者になっているのに確定申告をしていない期間があると判断されたとみられる。おい、イニエスタ何やってんねん。これはイニエスタの問題というよりチームの管理とか代理人がしっかりしてなかったパターンでしょ。これはむしろイニエスタかわいそう。あれ？確定申告ってしなくてもいいんじゃないんだっけ政治家さん。こういう時は国税庁はすぐ動くんだな。日本人でもよくわからんのにイニエスタが確定申告できるわけがない。クラブがサポートしろや。まあ周りがちゃんとお金の面をやってなかったか見解の相違があったんだろうね。バカ野郎、イニエスタが日本のこと嫌いになっちゃうぞ。